ます。おいでファンタジー好きさミステリー君の若さ隠さないで、ちょっとマイクの実行しよう。不思議したくて冒険したくて誰もみんなうずうずしてる。大人のふりして諦めちゃう。エコーかかってる。心のエコーはかかってるよ。あれエコーかかってるよ。え、もっとワイルドにもっとたくましく生きてごらん。ロマンティックあげるよ、ロマンティックあげるよ。本当の勇気見せてくれたら、あげるよ。あれ？ときめく胸にキラキラ光った夢あげる。あれー、なんでだ？エコー、エコーどうした？エコーかかってるエフェクトなんだけど。あ、またこのソフトさ、ポンコツしとるんか。お、やんのか？ポンコツコツしてんのか。え、だってこれエコーこっちじゃないの？エコーかかってないのこれじゃないの？わーわーわー。わー、エコーなし。え、このボタンを押したらエコーかかるんでは？ドゥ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 。スリルしたくて幸せしたくて、なぜかみんなそわそわしてる。思った通りに叫ばなきゃ、願いの空まで届く。後から確認するね。もっとセクシーにもっと美しく生きてごらん。ロマンティックあげるよ、ロマンティックあげるよ。本当の涙見せてくれたら、ロマンティックあげるよ、ロマンティックあげるよ。寂しい心優しく包んで愛をあげるよ。ロマンティックあげるよ、本当の勇気見せてくれたら、ロマンティックあげるよ、ロマンティックあげるよ。ときめく胸にキラキラ光った夢をあげるよ。ロマンティック、ちょっとロマンティックができ、うわー、飲んでた。ありがとうございました。よいしょ。で、自動再生。今エコーかけた。どうじゃ、エコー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 。あ、アンダーグラフさんだよ。いや、おじたんでもいいんだよ。おじたんでも老若男女大歓迎です。明け方過ぎの国道までの細いゆげる。君がつぶやく怖いものだと、何もないよと見送るための言葉に涙流れた。違う。つまらぬことで話は絶えず、散らかる部屋で笑い合えてた。夢追うごとに恐れはなくて、生まれた街とさよなら決めた。いつか会いに来る。
といつも忘れないと手を振る君の目も言えずに心の中で誓う旅だ空に出会いと別れ青春の日々全てを描きいつか互いに大きな花を綺麗な花を咲かせまた共に笑おう。あの日を胸に会えたファルベボ道は眠れぬ夜と連なる叶いかけた夢と紡ぎ出した文字の狭間で揺れるのは気まぐれ日替わり時計の針流れる雲に明日を誓えど置いてかれてる不安はよぎるその度君を君の言葉を思い返して涙集め声からすこれなん何のタイアップかわかんないやでもすごいね2004年の時にすごいなんかヒットチャート入った有名な曲なんかタイアップわかんないなじゃあ次タイアップある曲ちょっと大ヒットなんだよ今も信じてるよいつも忘れないよ手を振る君の目を帰らぬ儚き青き日々を旅立つ空に出会いと別れ青春の日々全てを描きいつか互いに大きな花を綺麗な花を咲かすと決めた変わらぬ空に君を映してうまく飛べたら高く飛べたら翼広げて秋風越えて手にして会えたなら共に笑おうここなんかさ秋風越えてで上がる気がしたちょっと分からなかった会えたなら共に笑おうそう上が…酔っ払いじゃないよ酔っ払いじゃねえよ酔っ払いじゃお酒飲んでないよここだけねちょっと上がる気がしたピ僕らの生まれてくるずっとずっと前にはもうアポロ11号は月に行ったっていうのに水飲むでみんながチェック入れてる限定の君の腕時計はデジタル仕様それって僕のより早く進むって本当かいただ壊れてる空を覆う巨大な広告塔には美人が意味ありげな美少赤い口紅でさ僕らの生まれてくるずっとずっと前にはもうアポロ11号は月に行ったっていうのに僕らはこの街がまだジャングルだった頃から変わらない愛の形探してる OK 音上げるよどうどうどう音アカペラみたいになってた上げてみゃん上げてみな大東の名前なんてさ覚えてなくてもねいいけれどせめて自分の信じてた夢ぐらいはどうにか覚え
ていて、地下をめぐる情報に振り回せられるらららら、ビジョンが曖昧なんでしょう、頭ん中バジュバリュベボー、僕らの生まれてくるもっともっと前にはもうアポロ計画はスタートしていたんだろう、本気で月に行こうって考えたんだろうね、なんだか愛の理想みたいな、なんかで今日口が甘い日なんかあるんだよ、1週間に1日ね、そう口が甘い日があって今日だな、やばい口が甘々になってる、ちょ水飲もう、甘々、口が甘々タイムになってる、あーロケットアポロが飛んでるアポロ飛んでるで、懐かしいね、プルノグラフィティさ、猫のさ、なんでロマンティスト、なんか英語なんかそういうロマンなんかね持ってたんだよアルバム、あと他にもなんかいろいろ持っちゃった、夏このままのスピードで世界が回ったらアポロ100号はどこまで行けるんだろう、離れ離れになった悲しい恋人たちのラブイメールフォーム、ヴィーナスなんて素敵ね、僕らの生まれてくるずっとずっと前にはもうアポロ11号は月に行ったっていうのに、僕らはこの街がまだジャングルだった頃から変わらない愛の形探してる、剥がれ20周年、そんなに経つ、わそんな経つんだ、あロマン、そうロマンチストエゴイスト、それでね、団長ね、ポルノグラフィティさんで一番好きな曲があって、それがね、マシンガントークって曲が好きで、今でも一番好きかな、ポルノグラフィティさんの中で、そう、なんかね、グッタイ、バッタイ、いろ、雪解け間近の北の空に向かい、過ぎ去りし日々の夢を叫ぶとき、帰らぬ人たち熱い胸をよぎる、せめて今日から一人きり旅に出る、ああ日本のどこかに私を待ってる人がいる、いい日旅立ち夕焼けを探しに、母の背中で聞いた歌を道連れに、どうしても歌いたかったんだもん、桃江ちゃん桃江ちゃん歌いたかったんだもん、いつの歌だこれいつの歌なんだ、岬の外れに少年は魚釣り、青いススキの小道を帰るのか、私は今から思い出を作るため砂に枯れ木で書くつもり、さよならと、ああ
本のどこかに私を待ってる人がいる。でも絶対聞いたことあるでしょ。いい日旅立ち羊雲を探しに父が教えてくれた道番ボベンベンドベ。間違えた。ああ日本のどこかに私を待ってる人がいる。いい日旅立ち幸せを探しに子供の頃に歌った歌を道連れに。ももえちゃん、そう、これ昭和だね。まあ、男女昭和はわかんないんだけど、まあ、でもね、聞いたことある。まあ、声なね。ガッツだぜ、パワフル魂。ガッツだぜ、酸いも甘いも。ガッツだぜ、ドゥザド根性。男は汗かいてベソかいてガッツ。モテたいできたい。イエスオーモン口がうまい。このチンケなオイラに愛をちょうだい。会えないだけない。できそうもない。この懺悔を神様聞いてちょうだい。そんな弱気でどうすんのどうすんの。グッと飲んでパッとやってトライトライトライ。たまに外してフィーソーグフィーソーグ。万が一禁断一迷宮入りする前にガッツだぜパワフル魂。ガッツだぜ何はなくとも。ガッツだぜドゥザド根性。男は汗かいてベソかいてゴー。モテたい、はめたい、ナンパされたい。このソウルが売りよ、燃えてちょうだい。行きたいだけで、ちょっと歌詞を愛し合いたい。無茶でもいいからやってちょうだい。生まれて死ぬまであちゅうまあちゅうま。恋をもっと欲しいわ、あいまでフォアトライ。嘘も方便不意そうない。ナイスグッと煮て押しのいて命中するまで。ガッツだぜヤマトナデシコ。ガッツだぜ老いも若きも。ガッツだぜドゥザかわいげ。女はかわいく厳しくね。ガツガツガツだぜ、ガツガツガツだぜ。行くか戻るかどうしようか。ちょっと躊躇だけど一応トライトライトライ。燃える想いはビューティフル。あんたガッタその他大勢永久ラビンユーイエーイ。ガツだぜパワフル魂。ガッツだぜ酸いも甘いも。ガッツだぜアドゥザド根性。男も女も盛り上がってゴー。ガッツだぜガッツだぜアドゥザド根性。ガッツだぜガッツだぜ酸いも甘いも。ガッツだぜガッツだぜガッツだぜガッツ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 だぜ
ガッツだぜ。イエーイ、ガッツ。夏い、夢日よりも超夏い。金のシンバル鳴らすように、ささやくのはお日様。一緒においで、木々の宴に耳を澄ましましょう。シャボンの雲で顔を洗い、そよそよ風と散歩。大丈夫きっと、羽になる心、光へと話してごらん。虹を結んで空のリボン、君の笑顔へ贈り物よ。願いをかけましょう、夢日より。明日また幸せであるように。懐かしい。雲の綿がしつまんでは、ひとお休みの草原。風はどこへ帰ってゆくの、鳥に尋ねましょう。夕日のレース肩にかけて、伸びてく影とかけっこ。見守ってるずっと光る酔い月の、優しさに抱かれてごらん。星を並べて空のボタン、夜のカーテンも止めてあげる。明日も会えるよ、夢日より。その笑顔忘れずにいるなら。懐かしいねえ。ドラえもんか。ドラえもん、ドラえもんの映画あんま見たことないな。なんかさ、おまけがいいよね。おもちゃに、なんか前売り券特典のおもちゃがいい感じ。大丈夫きっと、羽になる心、光へと話してごらん。虹を結んで空のリボン、君の笑顔へ贈り物よ。願いをかけましょう、夢日より。明日また幸せであるよ。ララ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 、また幸せであるように。なんか今日さ、鼻声だな。今日鼻声だよ、みんな。切り裂いて遠い日の記憶を、悲しみの息の根を止めてくれよ。さあ、愛に焦がれた夢を、あ、胸を貫け。ちょっと今日神々だな。え、これさ、懐かしい。兄上がね、ハガレン見てて、団長はね、怖くて見れなかったんだよな、ハガレン。明日が来るはずの空を見て、迷うばかりの心、持て余してる。傍らの鳥が羽ばたいた、どこか光を見つけられたのかな。なあ、お前の背に俺も乗せてくれないか。
そして一番高いところで置き去りにして、優しさから遠ざけて、君の手で切り裂いて、遠い日の記憶を、悲しみの息の根を止めてくれよ。さあ、愛に焦がれた胸を貫け。いや、ハガレンめちゃくちゃ面白かったな。いや、本当に神だよね。設定もキャラもみんなすごかったな、今思うと。鳥を夕闇に見送った、血を這うばかりの俺を風がなぜる。羽が欲しいとは言わないさ、せめて宙に舞うメリッサの羽になりたい。もうずいぶんと立ち尽くしてみたけど、多分答えはないのだろう。この風にも行く当てなどないように、君の手で鍵をかけて、ためらいなどないだろう。間違っても二度と開くことのないように、さあ情の落ちる音で終わらせて。立てよ、ドサンリュウとかさ、そんなかっこいい言葉ある？団長ね、どのシーンが好き？え、でもいろんなシーン、なんだろうな。え、あれが好きか、あれが好きかも。あのさ、やばい、ちょっと イントロが いつまでだろう。ちょっと言ってる最中に、あ、はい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 、救いのない魂は流されて消えゆく、消えてゆく瞬間にわずか光る。今月が満ちる夜を生み出すのさ。懐かしい。その大佐と、あとあのホークアイ、あれ中佐だっけ、ちょっと待って、大佐とか中佐とか、あのロイ・マスタング大佐と。